ね。でも結構時間が余って5分とかさ15分とか、まあね、何分とかって言ってましたけど、答え変えましたって覚えてる直子さんとか。 私ですか、うん、私これは本当にこれも人それぞれだと思うんですけども、直前に変えてダメな人って間違えてしまうタイプと、それも模試で試したんですよ何回か、で何回か試して、私は直前に変えて正しいのを選べるタイプだったんですよ。なるほど。なので本試験でもやりました。変えたんだ。やりました。1問1問やって、それは合ってたんですね。合ってました、うん、そうなんだ。それもなんか模試で多分自分はどっちのタイプなのかというか、まあそうね試した方がいいでしょうね。何回かやって、私は変えて2問合ってたとか、っていうのがあるので、100回よりもやっぱりよくよく考えてやっぱりこっちだって出すタイプなのかもしれないですけど、変えたのは法令科目、法令とあと一般知識も、そうですね、今回一般知識1問変えまして、もう1問変えようか悩んで悩んで変えなかったんですけど、変えたらもう1問取れてたななんて思ってます。あ、でもそれも変えてたら合ってたのね。合ってたんです、はい、まあ、完全にそういうタイプだ。そうですね、そういうタイプ、はい、ちょっとね、レアなタイプですか、わかんないですけど、ね、そうかもしれない、はい、だってマサエさんとかどうその辺見直しの時間で、まあ、ちょっと時間足りなかった、ね、結構カツカツだったかもしれませんけど、そうです、ね、本番は結構カツカツで、うん、まあ民法がそんな状態だったものですから、民法になんかこれはもう一回ちょっと戻りたい問題いっぱい残しちゃってました、うんうん、で、模試の時はほとんど変えなかったんですね、もう割と変えないでやってたのを、本番はこれは民法は戻ろうと思ってたんで戻ったんですけど、うん、結局、多分全部民法だったと思うんですけど、3つ変えました。変えたんですね、はい、で見つかえて2つ間違えましたそうか、1つは変えちゃいけないね、大丈夫だったっていう、なんか その結果が、いや、うん、なんか忘れられないです。そうですね、そうか。佳代子さんはどうでした？私も見直すと間違った答えを選んでしまうタイプなので、うん、やらないようにしてたんですけど、本試験は一般知識に動揺しすぎて、うん、これはもうさっぱり分かんないと思ってもう一回全部解き直したんですよ、一般知識を、うんうんうん、で結局1問変えて合ってたんです。あ、合ってたのね。あ、そうか、やっぱそこはもうちょっと人それぞれですね、もうね、ちょっとね、だから変えようっつって間違えてもそれはちょっと苦情は受け付けられないですもんねなかなか難しいですよね。そうなんだ。でもどうでした、こう、まあ、本番の中でも落ち込んだりしたこともあるのかもしれないけど、模擬試験受けててもね、点数がちょっと伸びなかったりすると、まあ、ちょっと気持ち的にこう落ちたりしたことも、まあ、そのままマイク持ってるから、もう佳代子さんね、そのまんま、なんかそもそもそういう模擬試験で点数があんまり伸びなかったなっていうことでちょっと落ち込んだりとかなんかしたことはありました？あります。あります。それはどうしてました？一般知識がとにかく苦手で、文章読解もできなくて、最初3問全部全然合ってなくて、 でも足切りがあるじゃないですか、ね、だからなんか法令の方は頑張れば伸びていったんですけど、一般知識がどうしてもどうにもならないと思って、で足切りになっちゃったりするとすっごい落ち込む、ね、まあそうですよね、うん、でもなんかもう落ち込んでる時間がないから、とりあえずもう毎日朝2問は絶対に文章読解を解くとか、もうひたすらやってとにかく落ち込みを忘れるみたいな、うん、なるほどね。ああ、なんか意外と体育会系的な感じの乗り越え方だったのねなるほど。直子さんはどうでした？私落ち込むのはもうさすがになかった。ああ、なかったそうかなかったんですけれども、うん、一般知識が、うん、一回も足切りに合わなかったんですよ。ああ、模擬試験の時ね、はい、うん、で今文章理解のお話あったんですけれども、はいはいはい、私ももう本当に文章理解全然できなくて、でちょっと先生の宣伝じゃないんですけれども、先生の文章理解特訓講座、はいはいはい、あの例がすごく即効性がありまして、先生にも多分伝えたと思うんですけれども、模試の直前にあれを講義を聞いて、3問初めて取れたっていうのがあって、いや、やっぱさすがだねもうよくね、なんかほら、うん、1日なんか何問とか文章理解時間をかければとか言うんですけれども、はいはいはい、うん、先生のテクニックだと本当にすぐ時間もかからないで解けますし、あと講義が本当に即効性があるので何回か聞きました。
そうね、あのテクニックがうまく使えるともうパシッとはまれば、ね、まあ3問中2問は確実に取れそうな感じの、ね、なのでそれで苦手意識もなくなって、やっぱ気持ちのところもちょっとあったりするじゃないですか、苦手だっていうのがあると思うので、ちょっと文章理解苦手な方は先生の特訓講座本当にテクニック、はい、おすすめです。なのでちょっとあんまり、はい、へこんだりとかちょっと落ち込むことはあんまりなかった。あ、そう、なるほどね、はい、もうなんか慣れてしまってなかった。まあでしょうね。はい、うん、すみません。あの、マサイさんはどうですか、なんかそういうのありました、模擬試験で9回受けたらやっぱりまあ点数さっきもありましたけど、こういろいろおーっていうところもあったっていうのはありましたけど、どうでした？でも2回、そのさっきの2回目の到達度で、うん、あのやっぱり足切りも含めて、あ、ここ今ここなんだっていう自覚がすごいできて、その時はまあ、あの落ち込んだっていうよりは、あ、早くてよかったなってすごい、うん、あのいう気持ちの方がやっぱり大きかったし、確かにまだまだ足りてないの分かってたのに1回目よかったんで、すごい嫌だったんで、嫌っていうかなんかあった、2回目に、うん、こっからっていうのが思えてよくって、そっからあとは本当淡々と落ち込むっていうことは特になかった。なるほどね、まあまあ前向きに捉えるのも大事だし、あと淡々とっていうのは結構大事かもね、さっきのあの佳代子さんじゃないけどね、淡々ととりあえず問題を解くみたいな感じのやり方も、まあ、乗り越えるのは1回目の時はね、やっぱりなんだかんだ落ち込むのもこう全部が初めての経験になるので、がっくりしたり喜んだりっていろいろ出てくるでしょうからね、だから、まあ、それは淡々とやるっていうのは結構大事かもしれないですね。お、まあまあまあね、そんな感じでこう模擬試験のいろんな話を今聞いてきましたけど、そうですね、さっき復習方法の話とか、直前期に、まあ、より直前期、10月とか模擬試験全部終わった後とかでもいいんだけど、その模試の問題なんかをこう直前の最後の1週間2週間3週間ぐらいかな、そのぐらいの時期のところで、なんかこういう風に使ったのが良かったとか、なんかそういうのってあります？ある人だけでいいですけど、なんかあります？本当に試験の直前の頃に模擬試験の問題をこう使ったりよかった、なんかあの正江さんあります？一番やっぱりよく使ったのは、うん、記述の問題、あ、はいはいはい、もちろんあの講義の中での記述のあれも取ってたので、うん、あれよかったんですけど、問題やっぱりもっと解きたいって誰でも思うと思うんですよね、うんうん、で完璧に書けてない、なかったし、で、結構やっぱり言葉これ書かなきゃいけないっていうことが書けてないっていうのを模擬試験で、うんうん、必ず模擬テストで経験してきてたので、なのでやっぱり記述の問題だけは別に記述の問題集にこう挟んでおいて、はいはいはい、最後までそれはずっと見るようにしたんですね、模試からそれはやってました。うん、はい、なるほどね、はい、あとはそうだな、そうそう、直子さんはなんかあれね、模試の冊子の使い方の工夫が何かあるというような話を、結構情報集約型ですね、なんかいろいろ書いてある、なんかそう、選択肢冷静に読めとかなんか書いてありますけど、ああ、はい、本当だ、なんかいろいろとこう自分が反省した点なんかをそこにちょっとこう書き込んだりとか、これがなんか一般知識とかでなんかもう完全にもうマークし、この誤ってるものにマークしてないとかチェックしてないとか、もう多動なものを選んじゃってるとか、うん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 、っていう感じで、もこういうのってあれなの、書き込んでもう一回見たりするの？あ、そうですね、そうするともう赤くなってるので、うんうん、間違えた問題がすぐ分かるので、うんうん、バッて見直して、あ、こういうところで私ミスってしまったなとか、うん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 、やっぱり読み誤っちゃったなとか、なんかそういう感じで、で、まあなんかちょっとプラスアルファというか、そこに必要な知識とかちょっと青で追加して書いたりとか、はい、なんかそういう感じで、問題にもうどんどん書き込んじゃってました私は、で、もう後で見るというか、もう直前にバーッと見直して、なるほど、あ、付箋を貼っといてそこ見るみたいな感じのやり方をしてたってことなんですね、はいはい、なんかその当時のことやっぱり、なので鮮明なうちにだから書き込んだ方が、うんうんうん、なんでこれ選んじゃったのかっていう、はい、そうですね、なるほどね、確かにね、こうやって書き込んで後でもう一回見て、そうそうって確認するのは結構大事でしょうね、特にこういう誤ってるものを選ぶときに、そうじゃないのを選んでるとかっていうのは、
もうこれはもう学力の問題じゃないですからね、性格上の問題なので1回やると2回3回同じことやっちゃう可能性があるから、まあ、注意をこう、そうですね、はい、自分に呼び起こすっていうのはすごい大事だと思いますね。こう、あの、かよこさんはなんかそういう工夫とかって何かありました？私は逆に模試は1回復習したらもう見ないんですけど、うん、間違ったや問題とかを、うん、あの道場の該当テキストの該当箇所に書き込んだり、うんうん、あとはあの貼り付けたりして、うんうん、そうすると何度でも見るので、うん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 、そういった感じであの模試も模試の問題も毎回間違ったものは目につくところで確認する、うんうん、あ、全部こう情報集約する感じにしてたんですね。そっか、まあでも記述も確かにそういう情報の集約みたいなね話にさっきの正江さんの話もなるから、まあ、集約するか、あとはもう熱いうちにこう打ち込んだような感じのものをもう一回そこの該当箇所だけバーッと確認するかっていうのはまあまあそのまとめ方のね手法の問題なのでその好みも結構あるだろうから、まあでもどちらにしてもこういろいろと忘れないうちに書くとか、それから繰り返し見れるようにして自分の勉強の中にね取り入れるとかっていうのはなんか共通しているところがあるような印象を受けましたね。さて、ということでいろいろちょっと聞いてきたんですけど、まあどうだろうな、最後に今年ね2019年度試験をこう受ける方、まあ、これから模擬試験とか始まっていくようなシーズンなので、まあ、それを受けるような方にですね、まあご自分のこう経験とかをいろいろ踏まえて何かメッセージを最後に送っていただけるとすごく嬉しいなというのがあります。まあ、もちろんなんかいい、忘れたことをちょっとそこで加えて言っていただいても別にいいですけれど、私はちょっとさっきもお話しさせていただいたようにやっぱりあの本番が一番怖い目にあったっていうふうには思ってますけど、まあ、本番をなんとかこう乗り越えられたのもやっぱり模試をしっかりあのいっぱい受けて、うんうん、あのいっぱい受けてあのいっぱい受けてやってきたんだっていう思いが自分を支えたっていうのがちょっと大きかったかなっていうふうに思いますので、まあ、そんなふうに、うん、あの自分が活用してやるっていう気持ちで、はい、もしはやあのどんどんやっていけばいいかなっていうふうに思います。ありがとうございます。 あとは横溝先生がもうおっしゃることをできること、自分ができることは全部やったっていうことですので、はい、あのそんな風にやっていただければいいと思います。はい、はい、では、まあ、そのまま順番にいこうか。もうね、あのかよこさん、じゃあ、私はその模試のたびに最後本試験の1週間前ぐらいからこれを見ていこうみたいなのをどんどん作り込んでいってたんですね、うんうんうん、で最終的に本試験の朝これをルーティンで絶対に見るとか、そういう資料作りをどんどん模試1回ごとに準備していった感じでした。具体的に言うと例えば道場でここの質を見るぞとかのところに付箋を貼るとか、うんうんうん、あとはあの目的条文を自分でまとめてそれを必ず朝見るとか、うんうん、あとはその自分であの自分なりに横断整理でマトリックス表みたいなのを まとめていたのでそれを最後に確認するとか、うんうん、そういう何だろう資料作りをその最後の 2ヶ月ぐらいで本番に向けてどんどん作り込んでいきました。うんうんうん、でなんかその最後の方になるともう大体覚えてくるので、うん、最終的には条文をひたすら読んでた感じなんですけど、やっぱ条文を覚えるとすごく記述の点も飛躍的に伸びますし、うんうん、あとなんか本番も動揺してても意外と条文ってスラスラと出てくるので、うんうん、あのぜひここから、まあ、ちょっと条文って最初難しかったんですけど、私は覚え出すと呪文のように意外と忘れないので、皆様もぜひ先生について頑張っていっていただけたらと思います。はい、ありがとうございます。じゃあ最後直子さんに締めていただいて。もう私も受験歴が長いので、いつ受かるのかっていうあの、まあ、長い方もいらっしゃるかと思うんですけれども、うんうん、やっぱりあの全然無駄ではなかったと思うんですね、うん、やっぱり去年2点足りなくて落ちたのもやっぱり理由があったと思いますし、今やってることも絶対に無駄ではないですし、うん、この1年本当に思いっきり勉強したんですね。今までの受験勉強の中で1年すごい一番勉強した年だったんですね、うん、でもう絶対合格するっていつも手帳に書いていて、はい、もう自己暗示、はい、でそういう気持ちがあれば本当に受かります、うん、でなんかいつの間にか自信になってくるので、
ぜひ絶対合格するって毎日手帳に書いて、はい、毎日書いてたのね。毎日、はい、大体毎日書いてましたどっかに書いてあるのは毎日見てるんじゃなくて、まあ、毎日書いてたのね。なんかもう手で書いてました。あ、なるほどね、はい、あ、それは確かに刷り込みにはなるでしょうね。手帳だけじゃなくてもどっかに書いたりとか、うんうんうん、あとあそこなんかいつも本試験の時に簡単っていつも書いてるんですけどちょっとおすすめですあ、それやる前に簡単って書いて、そうものすごい自己暗示系の、そう、結構ちょっと自己暗示っぽいですけれども、はい、なるほどね、はい、でもちょっとした工夫ですよね。そうですね、でも絶対合格するっていう気持ちがあれば、うん、はい、なるほど、そういうことなんですね、はい、はい、ありがとうございます。はい、というので今回はね、3人の方にいろんなお話を伺ってみましたけど、ぜひ模擬試験を受けるにあたってですね、復習から活用方法から直前期の勉強とかね、本番の試験での当日の過ごし方までいろいろお話をしていただいたんで、ぜひそれを参考にまたご自分のね勉強に生かしていただければなというふうに思っております。ということで本日は直子さん、雅江さん、佳代子さんですか、お三方ありがとうございました。